前回は、ビデオで子育てセミナーの見ていただいてレポート出していただくということだったんですけど、ですね、今日はコートシップと結婚の備えについての学びをしていきたいと思います。で、前回ですね、質問をいただいたですね、いくつか質問をしていただいたんですね、懲らしめについて。それでその懲らしめについての質問の回答についてはですね、休み時間にしたいと思いますなので、もしその質問に対する答えを聞きたい方は、休み時間、次の授業始まる前にちょっとその回答をお話ししますので、聞いてみてください。はい。準備いいでしょうか。皆さんお元気ですか？大丈夫ですか？はい。それでは共に学んでいきたいと思います。コートシップと結婚の備えです。ですね、コートシップというのは聞いたことがありますか？はい。はい。何ですか？何でしょう？聖書的な付き合い。結婚をするかどうかを見極めるための付き合い。なるほど、いい感じですね。他には他の言い方とか、はい。聖書的な恋愛、いいこと言ってくれましたね。ツッコミどころがありますねはいありがとうございます。他にはそんなもんでしょうか。今日はですね、コートシップで日本語にはないのですね、この言葉が。なので英語から取ってます。コートシップ、コートシップ、コートシップという言葉を今日は導入してお話していきたいと思います。聖書的な付き合いとか、結婚するかどうか見極めるための付き合いとか、聖書的な恋愛というふうに言っていただきましたけれども、これを今日学んでいきたいと思います、ね。結婚を前提としたというか、結婚するかどうかということを見極める、すごくいい表現してくれましたけど、その見極めていくための交際期間というふうに言っておきたいと思います。その間にお互いを知り合って、そして共に御心を求めて、そして本当にこの人が結婚すると決断できる人なのかどうか、お互いにそれを求めるという目的で知り合う期間ですね。しかしさっき言ってくださいましたけれども、恋愛ということとは全く違うものですと言っておきたいと思いますそれを今日これから見ていきます恋愛とコートシップとは全く別のものです、それですね、まずその前段階としてじゃあ恋愛って何なんですかということを今日はまず見ていきたいと思います。まずですね、恋愛というのは聖書的じゃないと言っておきたいと思います普通の恋愛セミナーとかね、クリスチャンじゃない人たちもいっぱいいるような、そういったセミナーではいきなりそんなこと言ったらもうドーンとみんな引いちゃいますから言わないですけれども、ここ聖書学校ですから、ね、はっきり言えます。聖書的じゃないと宣言させていただきます。でも聖書の中で恋愛については書いてあります。
どういうものかということについては聖書の中から見ていくことができますので、それを一緒に見ていきたいと思います。恋愛というのはですね、感情のときめきとか、短期的、そして感情的、自己中心的、非常にそういった特徴があります。聖書の中で恋愛について書いてある箇所をですね、今日は一緒にまず聖書の中から恋愛って何なんだということを理解するために一緒に見ていきたいと思います。第2サムエル記の13章。第2サムエル記の13章。ですね、ダビデの子アブシャロムに一節ですね、タマルという名の美しい妹がいたが、ダビデの子アムノンは彼女に恋していた。恋していた。これが恋愛です。恋に落ちる。恋愛感情を持つ。アムノンがタマルという美しい妹を見て心が奪われたわけですよ。恋してしまったんです。で、恋愛をした時にどのようなことが、どのような症状が起こるかということに注意してこれを見ていってほしいと思います。2節、アムノンは妹タマルのために苦しんで患うようになった。というのは彼女が処女であってアムノンには彼女に何かするということはとてもできないと思われたからである。まず彼のうちで変化が起こってきています、ね、彼の心はどういう状態ですか？苦しんでます。恋煩いというやつですね。苦しんでます。患うようになっちゃったんです。彼女は処女だから、自分は彼女には何もできないと思われたから、もう悶々とするわけです。苦しくなります。そして3節、アムノンにはダビデの兄弟シムアの子でヨナダブという名の友人がいた。ヨナダブは非常に悪賢い男であった。4節、彼はアムノンに言った。王子様、あなたはなぜ朝ごとにやつれていくのか、その訳を話してくれませんか。アムノンは彼に言った。私は兄弟アブシャロムの妹タマルを愛している。はい、次の症状です。どういう症状が起こってますか？痩せ衰えていた。恋愛に病んでいるとこういうことが起こってきます。食欲がなくなります。アーメン。皆さん身に覚えある方あの人好きだなと思ったらもう食欲がなくなっちゃうんですよ。だんだんやつれてきます囚われているんですよねえ。そうするとどういうふうになったかというと、もう悪賢いこの人がやってきて相談に乗ります。そしてなんと5節、こんなアドバイスをします。ヨナダブは彼に言った。あなたは床に伏せて仮病を使いなさい。あなたの父君が見舞いに来られたらこう言いなさい。どうか妹のタマルをよこして私に食事をさせ、私に見えるようにこの目の前で病人食を作らせてください。タマルの手からそれを食べたいのです。そしてそのアドバイスの通りにアムノンはします。床について仮病を使います。
つまり嘘をついています。嘘でしょ。そしてその好きなはずの相手に嘘をついて騙しています。偽って騙しています。そして彼女は純真な気持ちで病人のアムノンのお世話をしてあげたいという純粋な気持ちでその通りにするんですよね。そしてどういうことが起こったかということがその後に書いてあります。そして二人きりになりますね。このタマルはアムノンと二人きりになって、そして最終的に彼女を恥ずかしめます。彼女の意思に反して12節で「兄上乱暴してはいけません。お願いです。やめてください」ね、その自分が好きなはずの相手をその意思に反して恥ずかしめて傷つけています。14節でアムノンは彼女の言うことを聞こうとせず、力ずくで彼女を恥ずかしめてこれと寝た。彼女の意思を尊重しないで傷つけて、そして恥ずかしめます。聖書の中で書いてある恋愛はこれなんですよ。ね、恋愛というものは非常にとらわれると恐ろしいものになってしまいます。だから聖書的恋愛というものはないと言ったんですけども、聖書には恋愛の邪悪さ、恐ろしさ、これは情欲、罪、自己中心、そういった特徴、偶像礼拝的な罪の束縛が書かれてあります。偶像礼拝の中でもね、霊的姦淫というふうに言われますね。よく聖書の中で偶像礼拝が霊的姦淫というふうに記されています。皆さんご存知ですか？そしてこの偶像たちを恋したと書いてあります。皆さん覚えないですか？何度も何度も恋したうと出てきます。そのような恋愛感情のような偶像礼拝的な束縛をもたらすものなんです。恋愛感情と言いましたね。この偶像礼拝的なこの支配力を持つ罪につながっているものは恐ろしいものです。だけど区別しなきゃいけないのは、結婚する場合ですね。コートシップをして、そして本当にこの人が私に与えられている人だ、そうではないか、またこの人と結婚したいと神の秩序の中で行っていくときにもときめきはありますよね。というか、まだ結婚してない方はその辺の区別があるということを心に留めておいていただきたいんです。だってねどんなにね完璧な相手であっても好きになれない人と結婚できないじゃないですかそうですね。ですから好きになる気持ち、この人愛しますっていうね、そのような感情、それは神様が与えるものなんです。だけどそれが偶像礼拝的な罪のものとして用いられてしまったら恐ろしい力を持っています。ここをしっかりと区別しておいていただきたいと思います。これはどっちなんだろう、またはそれがたとえ神様からのものであったとしてもですよ、
収めないといけないんです。創世記の4章の7節。ここは好きになる感情というのではありませんけれども、カインがアベルに対して妬みを抱いていますよね。なぜならアベルの捧げ物は神様に喜ばれたのに、カインの捧げ物が神様が目に留められなかったと書いてあります。それでカインは非常に怒ります。この7節のところを見てください。創世記の4章の7節です。神様はカインに語られますね。あなたが正しく行ったのであれば受け入れられる。ただしあなたが正しく行っていないのなら罪は戸口で待ち伏せしてあなたを恋したっている。だがあなたはそれを収めるべきである。私たちのこの収めるべきであるという部分、しっかりと心に留めておく必要があります。誰かを好きになったり、その恋愛感情があふれてくるとですね、それに流されたり支配されたり、また身を委ねたり、それにまたむしろそれに従ってしまったり、そうすると偶像礼拝のような罪の束縛の中にぐいっと引っ張れていきます。ですから私たちは収めていかなければいけないと、とっても大事なことです。恋愛というのはですね、神様の御心ではありません。聖書的恋愛というものはありません。ごめんなさいね。というかね、ここ強調してお話しているのはですね、恋愛とコートシップは全く性質が違うということを学んでほしいんです。なので一番極端なこのアムノンとタマルの例を用いて、恋愛がどんなに自己中心的で罪に満ちていて、そして恐ろしいものかということを皆さん理解できたかと思います。感情が第一になってしまっているというのがこの世の考え方です。ロマン主義というのをご存知ですか？ロマン主義というのはですね、18世紀末から19世紀前半ぐらいまでにヨーロッパの方で出てきた思想運動ですね。ロマン主義。それまでの秩序とか形式とかそういったものを重んじる考え方を排除してですね、感性とか感情とかそういった個性とか自由とかそういったものを全面的に支持する考え方です。ですから自分の感情や感性そういったものをものすごく重んじるんですね。それを解き放つ非常に力強いこの精神的な何て言うんでしょうか、文化、それが世の中に力強く入ってきたきっかけになりました。ロマン主義です。でそのような流れの中で今のこの世の価値観というのが非常に形作られてきていると思います。つまり感情第一です。映画やメディアを見るとそうじゃないですか。大体ディズニーであってもそうですよ。動物同士がね目を合わせる。見たことないですか？犬同士がメスの犬がねまつげがこういう感じで
目をパチパチパチっとしてお互いに目が合う瞬間、ここで恋愛が起こってる。子供の映画でもそうなんですよ。そして必ずと言っていいほどアクション映画でさえも必ずロマンスが入ってます。パッションが入ってます。その瞬間、目と目が合う。あとはまた何か間違ってぶつかっちゃって、拾ってあげた時にあるでしょ。必ずあるんです。そしてそこでそしてそれを見ている者たちの心になんかときめきが刺激されるわけですよ。わかります？皆さんもあるでしょ、そういう体験ね。ここで今なんか好きになるぞみたいな、そこエキサイトメントを感じるわけですよ。ロマン主義ですそうすると、そのためだったら何でもするね。その愛する一人の人を救うためにたくさんの他の人を殺してやるみたいなね。もう愛のためならと言いつつね、それは恋愛です。間違ったことしてもいいんですよ。この愛するこの人を自分のものにしたい、この人を助けたい。そしたら他の人を傷つけてもいい。そういった非常に自己中心的な感情を、至上主義ですか、そういったものが非常に入り込んできています。だから恋をしたらそれを大事にしなければいけない。でその通りにしなければいけない。そしてそれに引っ張られていかなくちゃいけない。何か心の声に従いなさいみたいなね。メディアではよくそういったものを言ってますよね。みんな自然に入ってくるんですよ。皆さん映画見るでしょ、ね、そしていろんなドラマを見たり、いろんな音楽を聴いたり、いろんなことの中に全てにそれが流れているんですよ。好きなんだからっていうね。でも皆さん誰かを好きになるということはありますね。もしそのような状況になったらですね、邪悪な悪賢い人にアドバイスを受けないでくださいね先ほどのように。そして同年代の人じゃなくて、できれば自分のユースリーダーや親や信頼できる成熟したクリスチャンの方に相談するといいと思います。ね。自分で悶々としてますとね、だんだんやつれてきますよ。その前に相談するといいと思います。そのような感情が起こるのは自然なことなんです。しかも年頃になればそれは当然起こることです。だけれどもそれを収めることが必要ですし、ね、そして自分で苦しむんじゃなくて、ぜひ相談してください。ね、聖書の言葉を見たいと思います。ですね、いくつか御言葉を引用して読みたいと思います。書き留めてください。ローマ書12章2節。では皆さんで一緒に読みましょう。ローマ書12章2節。いいでしょうか。はい、せーの。と調子を合わせてはいけません。いや、むしろ神の御心は何か、すなわち何が良いことで神に受け入れられ完全であるのかをわきまえ知るために、心の一心によって自分を変えなさい。アーメン。この世と調子を合わせてはいけません。この世の価値観、その流れに身を任せてはいけません。むしろ神の御心は何が喜ばれるのか、受け入れられるのか、わきまえ知るために心の一心によって自分を変えていきましょうということです。コロサイの3章5節。
いいですか。3章5節、せーの。ですから地上の体の諸部分、すなわち不貧困、汚れ、情欲、悪い欲、そして貪りを殺してしまいなさい。この貪りがそのまま偶像礼拝なのです。書いてありますね。不貧困、汚れ、情欲、悪い欲、そして貪り。この貪りがそのまま偶像礼拝なのです。こういった欲はですね、ちょっとした芽が出てしまうと、貪り的にですね、その一つの状況で満足しないでもっともっと求めていく、そのような支配力を持っています。ですから偶像礼拝となってしまうということですね。もう本当にそこを収めていかなくてはいけないです。例えば誰かが好きになります。好きになるということは罪じゃないですよね。でも好きになった。でずっと思い巡らしています。一人の時ずっと考えています。そしていろいろな想像をし始めます。そうすると、たとえ外側で何の罪を犯していなくても、思いの中で情欲の罪を犯すことが可能なんです。そうじゃないですか。そしてそのままで進まなくなってしまうような状況も起こるわけです。ヤコブの一章14節15節、いいですか。ヤコブの手紙1章14節と15節お読みしましょう。はい。人はそれぞれ自分の欲に惹かれ、おびき寄せられて誘惑されるのです。欲がはらむと罪を生み、罪が熟すると死を生みます。アメン。そのようなことになってしまいます。結局、そのような好きになるという感情そのものは罪じゃないのに、そこから罪に発展していくという可能性があるんです。ですから見張ってください。力の限り見張ってください。箴言4章23節です。はい、お読みしましょう。力の限り見張ってあなたの心を見守れ。命の泉はこれから湧く。アーメン。なので力の限り見張ってください。そして心を収めてください。皆さんは感情を収めることができます。なぜなら聖霊が皆さんのうちに住んでおられるからです。そして皆さんの霊が聖霊に本当に委ねて、そして満たされて、そしてその皆さんのうちにある霊が聖霊によって養われ、強められ、導かれていくならば、その霊によって決断していくことが、思いを収めることができます。感情を収めることができます。アメン。できるんですよ、皆さん。ですから、もう、こんな感情を持っちゃった。もうダメだって委ねないようにしてくださいね。諦めないでください。皆さんのうちにおられる聖霊様が自制を助けてくださいます。ですから、その感情の嵐、ね、あの人が好きだ、そのような嵐が来たら、イエスの皆によって静まれと命じることができるんです。アメン。実際にそれが神様のものであったとしても、その感情に支配されると罪に陥ってしまいますよ。ね、本当にその人が導かれていたのにもかかわらず、
その感情や思いに支配されて、そして罪を犯してしまったら、本当に神様が用意しておられる祝福のものがですね、損なわれてしまう可能性があります。ですからもう本当に力の限り見張って収めていくという心をいつも持ち続けてください。アーメンでしょうか。はい。でもですね、この世の中では付き合うということがあまりにも普通になってしまってますよね。もうすごく小さい子でもね、最近小学生でもね、なんか付き合っているんじゃないかなみたいな、2人だけでなんかくっついているような光景も見受けたりとかして、私の子供時代ではありえなかったようなことが今起こっています。そして付き合って別れて、付き合って別れてっていうようなことが普通に行われています。そうするとですね、もっと傷ついて傷だらけになってしまうということが起こります。なぜ付き合うことが必要だと感じるのか、皆さん考えたことがありますか？付き合いたいなと思ったことはありますよね。寂しいな、ね、みんな付き合ってるし、ね、なんか普通のことだし、こんな年齢になってるのに誰も付き合ってる人いないなんて変じゃないっていう、なんか世の中の価値観で言うとそういう考え方になってしまうかもしれません。なので世に調子を合わせてはいけませんということはそういうことなんですよ。その考え方が全く根本から違うということです。おかしいことじゃないんですよ結婚するまで付き合わないっていうのは聖書的なんです。しかもそれを神様がしなさいと言われていないことを私たちがすると、それは私たちにとって益となりません。そして神様に従って歩んでいると、これは本当に祝福になるということなんですね。だから付き合ったり別れたり、付き合ったり別れたりということを繰り返しますと、将来のための準備になるどころか傷だらけになって結婚が非常に、ダメージを受けてしまうということが起こります。はい、ではここで恋愛と全く違うもの、これが愛です。恋愛と愛は全く性質が違いますよね。先ほど見たタマルとアムノンのケースでは、恋愛というのは罪に満ちていて自己中心で、相手を尊敬したり尊重しないで嘘をついて騙して傷つける愛はその逆です。そうじゃないですか。第一コリントの13章、皆さんよくご存知だと思いますが、開いてください。13章の4節から8節を一緒にお読みしたいと思います。いいですか？せーの。愛は寛容であり、愛は親切です。また人を妬みません。愛は自慢せず、傲慢になりません。礼儀に反することをせず、自分の利益を求めず、怒らず、人のした悪を思わず、不正を喜ばずに真理を喜びます。すべてを我慢し、すべてを信じ、すべてを期待し、すべてを耐え忍びます。愛は決して耐えることがありません。ここまででいいです。はい、愛というのは相手が中心というかね、自分中心ではなく相手が自分よりも先に来ます。決して自己中心ではないということです。そして愛は決心です。決断です。そしてその決心決断に基づく行動をすることです。感情によって動かされるものではなく、
決心に基づいて行動することです。アーメン。ですから愛と恋愛とは全く性質が違うと言わせていただきたいと思います。コートシップというのは結婚をするかどうかを見極めるための交際期間というか、お互いを知り合う期間、そして共に御心を求める期間であって、恋愛感情をかきたてたり、お互いの感情を感情の中に浸る期間じゃないんです。ですからできる限り恋愛感情を入れないで交際するということが一番望ましいと思います。なぜなら一旦恋愛感情がかきたてられて、そしてそれが盛り上がっていきますとどうなるかと言いますと、まずですね、冷静に相手のことを知り合うということが妨げられてしまいます。Love is blind と言いますよね。愛は盲目というか、恋は盲目と言わせていただきたいと思いますけど、恋愛感情がかきたてられた状態で一緒に過ごすと、なんか言葉がいらなくなってくるというか、うっとりして先ほど言ったロマンスの雰囲気の中に浸るんです。そして相手の良い部分だけを見たり、自分の良い部分だけを見せたり、そしてその場を楽しむ、そのような、なんていうんですか、結婚を目標にして結婚する相手かどうかを見極めるというなんていうんですか、その視点がぼやけていってしまう可能性がありますので、本当にこれはね、相手が好きだからこそそう結婚するかなと考えて求めていく期間なんですけれども、収めつつ冷静に知り合うということが望ましいと思います。2冊の本を前にも紹介しましたけど、ジョシュア・ハリスさんという方ですね。聖書が教える恋愛講座と書いてますけれども、これはね、英語訳ではですね、デーティングにグッバイしようという歌題名なんです。デーティング、つまりお付き合い、恋愛、それにもうさよならをするという、そういうタイトルなんです。ところが日本語になると、聖書が教える恋愛講座、聖書的に恋愛するのはどうすればいいかっていうことかなみたいな。でも魅力的なタイトルになってますからみんな読むと思うんですけど、英語訳はあくまでも Say Dating Goodbye。 彼が独身の時に書いた本だそうですよ。そして聖書が教える結婚講座、これ非常におすすめです。コートシップについて具体的にどのようにその期間を過ごすべきかというようなアドバイスがいっぱい具体的に書かれてありますので、読まれると良いかと思います。そして彼の本の中でですね、コートシップにおける2つの優先事項というのが書いてあったんですね。それをご紹介します。この2つのガイドラインですか、コートシップにおいて優先されるべきこと、大事なポイント、一つはお互いを清く誠実に扱うこと。清く誠実に扱うためには、二人きりにならないというのは原則でしょう。本当に清く誠実に、むしろ友達としての立場を、微妙ですね、友達以上恋人未満
そういう感じです。微妙なバランスが必要になります。でも守られる必要があります。だって本当にやっぱり友達同士では聞けないことを聞いたりするわけですね。本当にこの方が自分にとってパートナーとなってほしい相手かどうか見極めるわけですから、友達だったらちょっと聞けないことも聞いたり、もうちょっと深くその人のことを知り合う、また自分の情報も伝えていく、そういったことをするわけです。だからといってそれが必ず成功するとは限りません。成功というか、じゃあそうですねってお互いが合意して婚約しましょうというふうにならないケースもあります。そうでしょ。前よりも詳しくお互いのことを知ってみたら、だんだんと平安が失われていったとかね違う確信が来た、やっぱりこの人じゃないという確信が生まれてきたとかね、それはフェアなことです。それはお互いにフェアなことです。裏切られたという気持ちを持たないで、それを見極めをしましょうという交際期間なんですから、最終的にやっぱり違ったねとお互いが言ったとしたら、それは傷つかないで済むべき状況なんです。ですからできるだけ感情の移入を抑えて自制して、そして冷静にお互いを知りましょう、ということなんですね。で、2番目のポイント、結婚についての決断は詳細な情報と知恵に基づいてすること。詳細な情報と知恵に基づいてすること。ただ霊的な啓示だけでは不十分です。詳細な情報、詳しく自分のことを知らせ、そして相手のことを知る、そういったただ言葉だけではないですね。いろんな活動を通して、やっていくといいと思います。ここでちょっとコートシップと恋愛についてですね、の違いについてちょっと分かりやすく見るために表を書きたいと思います。はい、コートシップの目的、はい、目的は何ですか？そうです。結婚の見極めですね。結婚の見極め。はい、恋愛の目的は何ですか？恋愛の目的。ピンポーン。自己満足。はい、自己満足または楽しみ。自己満足、楽しみ、はい、それが目的です。ビジョンというか視野というか、はい、結婚の場合は、結婚じゃない、コートシップの場合はごめんなさい、視野は結婚ですね。そして長期的ですね。長期的です。つまり結婚、先のことを見据えて、そして今のコートシップがあるということですね。コートシップだけで完結しないということです。しかし恋愛は短期です。一時的と書いておきましょう。はい、コートシップにおいて焦点、フォーカスは何に置いているでしょうか？神様ですね。神様の導き、御心を求めていきます。
しかし恋愛の場合には自分、そして相手、あなたと私、2人だけの世界ですね。人と書いておきます。このような形でコートシップと恋愛の違いは明らかだと思います。ここまでいいでしょうか。はい。はい。結局クリスチャンってイエス・キリストに対してロマン主義の主義なんじゃないかなと思うんですね。ちょっといいですか。質問事項をちょっと書き留めていただけますか。ちょっとごめんなさいね。今カバーしたい部分があるので、ちょっと書いといて休み時間に見させてください。ごめんなさい。はい。ちょっとコートシップの部分を終わらせたいと思いますね。コートシップについてですね、その手順を見ていきます。まず友達になります。皆さん友達になりますね。いきなりある人にコートシップ始めませんかってあまり交わったこともない人には言わないと思いますね。普通はね、普通は知り合いになりますね、普通に友達になりましょう、感情が全く入り込む前の段階です。そしてそのような中で、願いやまた導きを感じていった場合に、お互いに話し、そして良心や権威の合意のもとで行っていくといいでしょう。で、お互いを知るためにいろいろな活動を一緒にすると良いと思います。このジョシュ・ハリスさんの本の中では非常に具体的にアドバイスが書いてありますので、参考にするといいと思いますが、一緒に奉仕をする、一緒に交わる、そしてお互いにコミュニケーションをする、話をするということです。コミュニティの中での関係も大事ですね。お互い2人できりでいる時の様子も知ります。そして教会の中、またコミュニティの中でどのように接しているか、お互いどのように関わるかというのもお互いに知る必要があります。その人が他の人にどのように接しているのか、そしてまた家族の中でお互いの家族を知るというのもいいですよね。とても自然なことです。時にはですね、コートシップの期間を手紙やメールなど遠距離の関係においてお互いを知るために文章とか、言葉を使わなくてはいけない状況というのは非常に効果的です。なぜなら一緒に会わない分言葉で表現しなければいけない、そのような状況になるとですね、本当に表現し合います。お互いに説明しなくてはいけない。言葉で単に見ればわかるでしょとか、ただ私を見てよと、そういう関係に陥る可能性が少ないでしょなのでそういった状況もとても効果的です。あとは恋愛セミナーなどを行いますと、よく質問で出るのは、コートシップなどの期間にはどこまで許されるのでしょうかっていう質問が多いですけれども兄弟姉妹にできることはしていいですということですね。兄弟姉妹同士ですること。つまり教会の中だったら握手するとかじゃないですかね。文化にもよりますけどね。
メキシコとかだったらね、ほっぺた同士でプチってキスし、ブラジルもでしょ。そういうの普通ですもんね、挨拶。あとは国によってはハグするのは普通だけど、日本だったらそんなにしないですよね。なので兄弟姉妹で受け入れられること、普通のことはしていいと思いますけど、それ以上のことをしたければですね、早く結婚しましょうっていうことです。第一コリントの7章の1節と2節に書いてあります。はい、お読みしましょう。さて、あなた方の手紙に書いてあったことについてですが、男が女に触れないのは良いことです。しかし、不貧困を避けるため、男はそれぞれ自分の妻を持ち、女もそれぞれ自分の夫を持ちなさい。アーメン。ということです。なので、妻を持ち、夫を持ちなさい。恋人とは書いてません。なので男はそれぞれ妻を持ち、女はもうそれぞれ自分の夫を持ちなさいということです。どこまで許されるのですかというようなことですけれども、ここまででいいというようなことはないんですよね。先ほども見たようにちょっとしたことがそこで終わらないということなんですよ。そしてエペソの4章27節にもあります。悪魔に機会を与えないようにしなさい。ヨセフもポティファイルの妻に言い寄られた時にどうしました？逃げました。ね、その場でね、いやそれはいけないことですって言ってね、その場で耐えてじっと、いや私は大丈夫ですって言って、そこにとどまってたじゃないですよ。もう大急ぎで逃げました。逃げます。悪魔に隙を与えないようにしましょう。私たちは弱いものです。私たちはね、本当に肉は弱いです。私はもう成熟してるからというような油断はできません。結婚しても私たちは気をつけています。私たちは結婚してもですね、他の異性の人を一人だけ車に乗せたりとか、そういうことは決してしません。二人きりにプライベートな場所で異性といるということもしません。私はスペイン語を教えてますけども、男性の生徒さんの場合はですね、主人が家にいる時じゃないと教えないというふうにして、必ず本当に守られるように、悪魔に隙を与えないように気をつけています。それは独身だからということだけではなく、一生続けていかなければいけないことだと思います。悪魔に隙を与えないようにしたいと思います。アーメン。ということで、ここまでコートシップのテーマでお話してきましたけれども、質問事項をぜひ提出してください。はい、それでですね、20分休み時間あるので、次の授業始まるちょっと前に懲らしめについての質問のことについてちょっとお話ししてから、また次の授業に入りたいと思います。では休み時間に入ります。